キーが上手くなるためのスクワットチャレンジ16回目のクールです。スクワットのやり方を詳しく学びたい方は僕のメールマガジンの方で紹介していますので、メールマガジンに登録なさっていただければと思います。はい、それでは今回は素敵な庭園でスクワットチャレンジ16回を行っていきます。それでは始めていきたいと思います。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16。はい、それではですね、今回行っていきますスクワットチャレンジの詳細に関してご紹介していきます。まあ、すでにね、ご覧いただいている方はこの動画は 見ていただかなくて結構かと思います。このスクワットチャレンジなんですけども、初回、10回から行いまして、50回まで、回数を増やしていく形になります。で、僕が発行しておりますメールマガジン限定で20回目以降は公開していくような形になります。一般公開の動画では20回まで分ご紹介していくような形になりますので、まだですね、メールマガジンの方に登録なさってない方はぜひ登録の方をしていただければと思います。またですね、メールマガジンの方に登録していただきますと、正しいスクワット動作っていったものをいち早く学んでいただけるように、登録したらすぐ正しいスクワット動作のやり方に関して動画が届きますので、そちらの方をご覧になって、正しいスクワット動作っていうことと、それから反復させていくっていうことをこのスクワットチャレンジを通してやっていただいて、シーズンまでいい準備を迎えていただければと思います。このスクワットチャレンジは10回最初今回行っていく形になるんですけども、10回行った後は、それを3日間繰り返します。今回このスクワットチャレンジは8月18日からスタートしております。なので8月18日、19日、20日とこの3日間は10回繰り返していきます。で、その後21日の日から今度11回っていうのを3日間で、それが経ったらまた12回、13回、14回というような形で増やしていって、シーズンインの頃には50回まで、いけるような形を取っていきたいと思っています。で、やっていく中でですね、まあ、この10回っていう回数はおそらく反復できるっていう回数で最初設定をさせていただいてます。で、なぜこのような形で、やってるかって言いますと、まあ、最初スタートするぞってなった時に、結構多い回数になってくると、ちょっといわゆる三日坊主っていう言葉があったりすると思いますけど、少しハードルが高くなってくると嫌になっちゃうんですね。なので最初は無理なく始めれるところから慣らしていって、だんだんと回数を増やしていくことを決めています。まあ、ただですね、絶対できるっていう方は10回を例えばこの動画を見ながら、3セットをやっていただいたりとか、ね、12回のクールに来た時も例えば2セットをやるとか3セットをやるとかっていうような形で、自分がを目標ね立てていただければと思います。その代わりですね、そうなった場合も最後までそういうような回数のセットで、行っていただくのは一番本来望ましいと思います。で、まあ、他にもね、だんだん回数が増えていって、さすがに反復するのが40回厳しいとかっていう方の場合は、できるだけ40回を目指していただきたいんですけども、半分に例えば割ったりして20回を2セットっていう形でやっていただいても良いと思います。その辺は、個人の自由といいますか、自分のできる範囲で、取り組んでいただければと思います。とにかくね、取り組んでいただくことが一番大事なことだと思っております。今回のそのスクワットチャレンジに関してはの詳細は以上となります。ぜひですね、この後メールマガジンの登録方法をご紹介しますので、そちらの方の登録の仕方を見ていただいて、登録して、
10回から50回まで、一緒にスクワット頑張っていっていただければと思います。はい、今回のスクワットチャレンジの詳細に関しては以上となります。ありがとうございました。メールマガジンの登録方法をご紹介します。パソコンでご覧の方は YouTube 動画の下部にあります URL をクリックしてください。スマートフォンでご覧の方は下向きのくの字をタップして URL をタップしていきます。下にスクロールして今すぐここをクリックして無料で動画を手に入れる部分をクリックします。動画はメールにて届きますので、注意事項をお読みいただき、お名前、メールアドレス、お好きなパスワードをご入力して登録ボタンを押しますとメールが届きますので、会員サイトにアクセスなさってください。登録方法は以上となります。